El siguiente reportaje desde Londres. 今夜はロンドンからロバート・スタンさんに届けてもらいます。ロバート・スタンさん。Hello, Robert. Robert. Good evening. こんばんは。こんばんは。よろしくお願いします。今夜はイスラエルの話題をお伝えします。イスラエル、ね、中東のリポート、なかなかね、情報伝わってこない。そうですよね。楽しみですね。ロバート、お願いします。はい。はい、まあ、ヨルダン川西岸やガザ地区に住むパレスチナ人とイスラエルの対立はよくニュースなどで出ますね。しかしイスラエル国内にもユダヤ人とアラブ人の対立もあるのがご存知ですか、うん、そうね、最近ちょっと聞くようになりましたね。実はイスラエルの人口の約2割ですね、うん、アラブ系で、主にイスラム教徒です、うん、はいはい、彼は1948年にイスラエル建国した時の、うん、まあ、国内に残った人たちですね。残った人たちですよね。まあ、だけどユダヤ人とそのアラブ系の人たちが国内で一緒に暮らしているということは、うんうん、あまりメディアでも注目されてないですよ ね、 すよね、うん、どうですかロバート、うん、そうですね、うん、今夜とても、まあ、ユニークな方法でユダヤ系アラブ系のコミュニティの間の架け橋を作ろうとしている人を現地取材しました。いや興味深い。どうぞご覧ください、うん、はい、はい、ここはテルアビブ郊外にあるユダヤ系の学校。週に一度特別な授業が行われます。ウクレレの授業です。教えているのはイギリス出身のミュージシャンポール・ムーアさん。授業を終えると次の学校へ。車で20分ほど行ったところにあるアラブ人の町にある学校です。こちらでもウクレレの授業。これはポールさんが8年前に立ち上げたウクレレフォーピースという活動です。普段全く別の地域に住むユダヤ系とアラブ系の子どもたちが一緒に何かをする機会を作れないかと始めました。有志のメンバーで放課後には合同練習を重ね、今では公共の場でコンサートを開くまでになりました。年々ユダヤ人とアラブ人の対立が深まる中、ポールさんは長年住み慣れたイスラエルを離れようとしていました。しかし憎しみや恐怖からは何も生まれないと考え、お互いの関係を深める活動をしようと思い立ちました。If we want the change, we have to do it. You know, don't forget the politics. Little grassroots things. Football's for peace. Theatre for peace. Cooking for peace. It doesn't matter. I mean, ukuleles happen to be great. I think they're probably the best thing of all. But if all of us do these little things and we bridge gaps, you know, we bridge all the crap that's going on above and below with the politicians, then we can get there.ここはユダヤ系住民の家庭。10歳のイタマル君は1年前からウクレレを始めました。こちらはアラブ系の住民ラジ君の家。セルクランケリー、子どもの頃から始めればユダヤ人とアラブ人はもっと理解し合えるはず。それがウクレレ4ピースの狙いです。ラジ君の母親は小学校の先生、ポールさんの活動の支援者です。First of all, our children are getting the opportunity to experience inner peace.Because before the ukulele for peace, there were negative thoughts from both sides,
about Arabs having children, many questions, why are they killing, they are occupying our land. Now children, our children from both sides are getting together for picnics, getting the opportunity to learn music together and to grow in a safer community. ウクレレフォーピースでは年に4回ピクニックを行っています。ポールさんの妻ダフナさんはイスラエル生まれ、ユダヤ人とアラブ人双方の心理を熟知しています。今回参加する保護者たちはこれまでほとんど会ったことはありません。このピクニックを通してお互いが触れ合う機会を作っているのです。ハイキングの後、みんなが持ち寄った食べ物でランチ。食事を楽しみながら打ち解けてもらいたかったのですが、食べ物を取り終えるとそれぞれのグループに分かれて食事が始まってしまいました。You have to understand it's not a natural thing. We think that for children it would be natural to mix immediately, but it's not, unfortunately. そこでダフナさんは特別なものを用意してきました。ユダヤ人の言語ヘブライ語とアラビア語で作られたパズルです。パズルを解くには双方が協力しなければなりません。子どもたちは少しずつ打ち解けてきたようです。練習以外では会ったことのないイタマル君とラジ君もこの通り。でも決め手はやはりウクレレです。ワン、ツー、スリー、フォー。ウクレレと子供たちの元気な歌声が響き始めると大人たちも集まってきました。明るくフレンドリーなウクレレの調べが2つの民族を近づけようとしています。ねえ、素晴らしい取り組みじゃないですか。エルムンドね、こういうふうにご紹介できて本当にね嬉しいです。素晴らしいレポートですよね。やっぱり政治とかね、大人の世界では平和っていうのは難しい部分があるけど、子どものレベルからね、こっからでしょうね、交流していくっていう、しかも音楽を通してっていう、楽器を通してっていうのはすごい取り組みだと思いますけども、あのロバート、このポールさんのウクレレフォーピースという活動ですけども、資金面で援助っていうのは受けていたりするんですかね。あ、そうですね、まあ、個人やウクレレメーカーから支援を受けていますが、基本的にポールさんとダフナさん、まあ、ボランティアでやってますね。生活の大半がウクレレフォーピースの活動です。すごい。まあ、さらに、式年状を受けられると、まあ、イスラエルの他の、まあ、地域でもウクレレグループを作りたいとポールさんが思ってますね。ぜひやってほしいですね。特にね、あの子供も言ってましたけど、ウクレレってのはすごく持ちやすいし簡単に弾けるしっていう、ことなんで、こうした活動に本当ぴったりかもしれないです ね、ロバート。はい、まあ、ポールさんの夢ですね、あの子供たちとともにニューヨークの、まあ、国連本部の前で演奏することなんですね。いや、もうぜひぜひ実現してほしいですね。そのタイミングでまたぜひレポートも ね、お願いしたいですね。今日は本当に素敵なレポートでした。ありがとうございます。ありがとうございます。 Thank you very much。 Thank you very much。 See you next time。 See you。